ちょっともう話は変えて、あ、そうそうそう、アメリカの大統領選挙まだ決着ついてないみたいだね。残った州の票によると、どうやら今月の20日、つまりアメリカの東部時間帯ですよ、20日、つまり日本の、いや神戸の時間帯、日本の神戸時間帯、あと21日の、まあ、朝ぐらいに世界中に伝わるわけですよ、時差の関係で。間違いないですね。今のところジョージア州が州の選挙管理委員会が、選挙委員会が発表次第ってことや。一応スプートニックさんの公式サイトのバイデンが300近く票を取ってみて、まだ分からんじゃない。その12月上旬にある大統領選出大会で、これね本当にかなりダメ、これで決まるから。つまり12月の中旬結果は分からないんだよ。なのにそういうことですよ。日本国内のマスメディアは、まあ、当てませんよ。大抵適当なことしか言わないから。ってか今駅通過しますね。ここも実は新幹線が止まる場所。ね、こういう高架式にしてるんだな。違う、綺麗でしょ、これ。まあ、寒いな、寒いです。使用者やったら間違いなく日本国内のマスそこからです。なぜなら土日一切報道しないから、読んでも無理、読んでも無理やから、9割が排除する、9割が排除して、もう残りのうちは海外の日本に支局を持ってる人たちね、え、今も報道してもらうわ、英語版とかロシア語版、中国版、韓国版放送しまうわ、その方がいい。あとアラビア語ね、スペイン語、ポルトガル語とか配信してもらうわ、その方がいいわ。幸い日本の人も最近英語の習得率上がってきてるからいいんやけど、まあまだは発展途上やし、まあ文部科学省何年間学習指導予報があるか一生無理、一生無理やって。あのどう上がろうか無理やよ。まあ見えて、もう英会話で学ぶか、それで一からやり直すしかない現実です。今着いたところですね。電車って不思議なもんでしょ。急に高架が上だったのに急に下に行くの設計になった。最悪の地味、こんなもんやで。今東部地区、ここね、ね、これ鏡映ってるやろ、これ何を、ね、今撮ってますって、まあ、こういう風に撮ってる。ちょっと夜には何かここの場面よう見える、なんか不思議なもんですよね。こんなもんですね。ギフってな、贈り物、
ギフトと同じ発音です。ギフみんなと同じですでも龍がついてるんやあれジャイフになってまうで、ジャイフジャイフユーになってまうなってまうやんて、どんちこうね。だから人によってはギフのジフって言ってるんやけど、ありがとうございます。間違ってギムとかいい、いい加減ホズミってことは、まもなく大垣っていうことや。まあ今、電光掲示板見てたんで、ちょっとどうすね、というわけでこれで